じゃ。またあの牛の時参りが登ってくるにほどもなかろう。それに今宵は満願にも当たる夜じゃ。呪いの加納嬉しさをあの凄まじい嵐にまかり手本に今夜こそどのような声してくるか知れぬ。安倍の生命様にお目にかかりたいと今日から参ったものでございます。はいはいはい、もうこのような刻限に雨風の難儀してここまで参られたには命に関わる御用とも申されますかい。仰せの通り、命に迫った司祭ゆえこのような刻限に馳せ上ってまいりました。たとえまたこの命が危のうなっているというても、人々の星を動かす生命様の通力で目の当たり来福の不思議に会おうというものじゃ。もうどのような不思議も役には立たんのじゃ。海が星は落ちてしもうた。欺かれた恋の妬みに海が妻は年月の思い出を恨みに変えて昼も夜も海たちの命を呪うていたのじゃ。おなごの呪いで落ちた星は違う女の恋がのう手上がりはせぬ。おみたちの海の唇からまことを奪うた後沿いの心には今の呪いに抗うほどの恋もなく、二人の命をたとおれば水に落ちた影のように揺らめき漂うばかりじゃゆえ、おみたちはつい死なねばならんのだ。どうぞそのようにおっしゃってくださりまするな。生命様、本に今という今、悲しみの強さも命の力も身にしみじみと覚えてまいりまする。生命様、お力を添えてくださりませ。物当たり死に向かいながら私は初めて命を覚えてまいりました。重ねてのお願いでございまする。どうぞ神々から忌まわしい呪いを転じ替えてくださりませ。他のことなら生命の手にも可能が、恋の妬みに生きながら鬼になった女子の執念にはありとある妄衆が一年の炎に燃えているゆえ、陰陽師の祈念も力に及ばぬ。この上どのように祈ればとて、おみたちの命は逃れようもないのだ。俺と申してあの女子などは、小野神が呪われていることさえ覚えてはおりませぬ。吹きすさぶ嵐の中にただ一人抜け出しましたが、聞き及んだ生命様のご神通を思い出して苔深い山道をあの暗闇に幾度か転びながら見返りもせず馳せ上ってまいりました。本人命にかけてのお願いでございまする。生死の迫った大事の際には誰しもこの山へお願いに来るのじゃと常々聞いておりまする。どうぞこの身にも不思議を行うてくださりませ。世に聞こえたご神通で女子の呪いを払いのけてくださりませ。何度言うても同じことじゃ。それよりも今は心を静めて思い知るべきことがあるぞよ。おみは今宵何とも知れぬ力に惹かれてこの山へ命を求めに登ってきたが、まことを言えばこの山がおみのためには死のところじゃ。おみが命は三七日この社で呪われていたのじゃ。おみが先の妻は弱ごとにここへもう出ておみたちの命を呪うているのじゃ。その幹のむごたらしゅう傷ついたのは弱ごとに後沿いの魂までもと呪いながら人形を討ち入れた釘の跡じゃ。向こうの森に人ごとたこをそびえた杉はおみがために数知れぬくくくくく茎を打たれて100年の憂いに占める幹にも根にもこの日頃呪いと錆は染みている。その呪いも今宵は果てるのじゃ。人よ人よに剥がれ落ちたおみたちが命の衣を今宵こそ肌に来た人へまで脱ぎ捨てて二人ながらあらわな死骸になる時じゃ。それにしても最前根の国の鐘が鳴ってから早ひとときにほどもない命の品の消える暇を
自ら覚えるものは幸せじゃというけれど、わしは今御身を不憫に思うている。この身の力いかのうことなら、御身が目の下を渦を巻く死の血を、命の小川が流れてゆく延べの色にも変えと思うが、今はどのようにする術もない。谷の底、峰の頂から秘宝の払い草を集めようとて、妬みに狂う執念には勝てませんのじゃ。こなたについてくるがよい。今あの女子に目の当たり、御身が姿を見出させて、かすかながら消えてゆく今はの心を物狂おしい呪いの常でむごたらしゅう、かきむしらせとはない。それにまた吐き清めた神前にあからさまな血を流してもならぬ。もう聞こえてきたわ。あれがそうじゃ。間延び返った石の間を踏みしめてくる下駄の音じゃ。まだ根の刻限には沼もあるに、満願の喜びで清せきながら早うも登ってきたのであろう。もはやこれまでじゃ。死のは仕事が聞こえてきたぞよ。本に願いは可能たのじゃ。雨に濡れても風に吹かれても、一年のかなわの日さえ消えずにいれば、今宵からは命の絶えぬ邪因の鬼じゃ。ありとあらゆる呪いのかなわぬともない身じゃぞえ。富士の為替に身をつけて、肌の白さを小魚どもに恥ずかしう思うた晩から、弱ごとに黒髪を闇に散らして、おぼつかない老の穂先を頼りにしながら三七日の願いを重ねたも、みんなこの呪いを果たそうためじゃ。恨めしい二人ながら、今宵こそ魂までも打ちしちゃいで、思うさま災難でくれようぞえ。このようなところに白目の切れが飛び散って、まだしぶとうも動くそうな。闇の中ではぶどうのように青見える男の瞳も、この目はよいよいに見ていたのじゃ。妬ましいぞえ、妬ましいぞえ。本に力の限り腕ばとて、父の先まで燃え立った夜ごとの妬みは足りませぬ。これが唇かや。身が唇に腹み割れたザクロのような味もあったに、あの男はついにこの唇の味に見返ってしもうた。本にそちは口紅にどのような毒を溶かしていたのじゃ。この唇がのたうつミミズのような、この唇があの熱い唇を吸うたかや。熱う震える唇を吸うていたかや。どうしたのじゃ。血みどろの姿が煙のように消えて、わしが目には、ああまた見えてきた。あんまりに熱い血の湯気に呪いの目までかすんだそうな。それでももう動きもせぬ。流れゆだつ血どろの中に父も骨も溶けてしもうた。爪の間にも潜むというなんぼしぶとい魂でも、この上隠れよう影はないぞよ。釘よ、
逃げよ。赤さびしたそちの歯で妬ましい女子の命を残りのを噛み砕いてくれたかや。ほんにも三つながら釘の頭も見えぬほど食い入ってしまったの女子よ。それで呪いも果てたのじゃ。よいよいにそちが笑うた身の呪いもこれで残りのを果てたのじゃ。今一度笑うてみ。目も鼻も脳なって悪をゆだったそちの身が今はなんぼおかしいぞよ。さあ今度はそちの番じゃ。いつまでもまことと思うた偽りの血を今こそ流してくれよ、ぞえ。社人、社人、かがりをここへ持ってきます。今宵は神前から火を絶やしてはならんのじゃ。はい、恐ろしい呪いようでございました。最善のお人はどうなされました。知れたことじゃ。生きながら妬みの鬼になって呪う力に水に揺れる影のような儚い命がひとときでも抗うていられぬのじゃ。